ちらの方は、高校3年生休み時間にね、お邪魔させていただいたんですが、本当にこう、英単語帳を使って、生徒さんと、3人か4人男の子が一緒になってね、問題を出し合いながら、基礎学力到達度テストの英語に向けてね、最終調整をしているというね、本当になんかみんな笑顔でね、楽しそうにやってるんですけども、なんかこう、奥に緊張感があるっていうのがね、なんかすごくこう、私としてはなんかこう泣けてくるというか、もう頑張れっていう感じでした。高校3年生のね、黒板を取らせていただいたんですけど、大学入試がね、本格的に、始まっていく